皆さんどうもです。ポルスです。今回はですね、クリエイティブで紙マップを作ろう講座その1。バリアや壊れない壁を使ってフィールドに仕切りを作る、外枠、箱の作り方を説明します。それでは行ってみましょう。レッツゴー。ではまずおすすめしない外枠の作り方。これは資材で作る方法です。壊れますし編集もできます。何よりもメモリを使います。1枚につき20も使ってしまいます。編集できる壁はかなり容量を使ってしまうんですよね。これだと外枠を作っただけで容量を食ってしまい、中身が作れなくなってしまいますよね。それよりかはギャラリーの壁の方が圧倒的にコスパがいいです。いろいろな種類がありますし、1枚につき2か3しかメモリを使いません。また壁や床をクラフトモードでコピーして貼っていっている方、これはクラフトモードで貼っていくよりかは仕掛けのムーブメントモジュレーターというものを使った方がいいです。設定でスピードアップの場所を超速に設定、そして時間を無限にして能力を付加します。そうすることでダッシュのスピードが速くなり、ものすごい速さで床を貼ることができます。こちらの方が効率的に壁や床を貼れるのじゃないかなと思います。さて、どの壁を貼った方がいいかは分かりましたよね。資材を使うよりかはギャラリーの壁の方がメモリも少なく使いやすいです。ただこのギャラリーの壁にも問題があって、壊れてしまうという問題があります。設定で既存の建築物を壊せないようにはできますが、それだと外側だけでなく中身まで壊れないようになってしまいます。そこで今回は壊せる設定でも壊れない壁というものを2つ紹介しようと思います。1つ目はギャラリーの中にあるこれ、アンブレイカブルギャラリー、これを出してください。これに出てくる壁や床は名の通り壊すことができません。壊せない能力があるからメモリを使うというわけでもなく、他のギャラリーの壁や床と全く一緒のメモリをしています。ただ一つ欠点があるとすれば種類が少ないです。アンブレイカブルギャラリーは ABC といったようにいろんな種類があるのではなく、この1種類だけです。なのでこれだけで使ってしまうと殺風景にはなってしまうと思います。そしてもう一つの壊れない壁、それは仕掛けの中にあるバリアです。これはいろいろな設定をして壁を作れるものです。では上から順に機能を説明していこうと思います。まずはバリアの表示。これはオフなら完全に透明、オンは仕掛けが透明にならず外枠が見えます。それだけではなくて半透明やブラック、ソリッド1、ソリッド2、ソリッド3などがあります。ぜひ好きな見た目で作ってみてください。例えばバリアを全面に貼ってフィールドを黒色で統一すると、このようなフィールドを作ることができます。
次はベースの表示。オンオフの違いは外枠があるかどうかと装置が見えるかどうかの違いですね。左から順にオフオンオフオンと作っておきました。ではゲーム画面で見てみましょう。オフにしたところは全く見えませんよね。4つのうち2つをブラックにしてみました。ベースの表示がオフの場合はサイドにある線がなくなっていますよね。次は武器のブロック。これは分かりやすいですね。どちらもキャラクターが通れないのは変わりませんが、弾が通るかどうかの判定を変えることができます。ではゲームモードで確かめてみましょう。左のブロックは武器のブロックがオンです。キャラクターも弾も通しません。一方右は武器のブロックがオフです。弾は通します。しかしキャラクターは通れません。そして最後に幅、奥行き、高さを変えることができます。それぞれだけでなく組み合わせることももちろん可能です。ここで気をつけてほしいんですが、幅と奥行き2としたら2マス分にはなります。しかし片側 0.5 片側 0.5 の合計2マス扱いなので、高さは1マスずつ上がるんですけどね。幅と奥行きは綺麗に整えるなら奇数でないといけません。またこの幅、奥行き、高さは春向きによって変わります。なんと階段にも貼れてしまいます。アンブレイカブルギャラリーとバリア、この2つが外枠を作るのにいいと思います。じゃあどっちの方がいいかというと、用途にもよりますが、バリアの方が優れているんじゃないかなと思います。なぜならどんなに大きくしようがメモリは消費しないということ、そして建築物がくっつかないという性能があるからです。ただもちろんバリアにもデメリットはあります。一つ目はバリアの中に建築物があるとき、この建築物を消去しようとする場合、バリアを一旦消さなければいけません。このように建築消去のエイムがバリアに吸われてしまうんですよね。二つ目は一マスだけのバリアは根元を壊せてしまうというものです。せっかくフィールドを作ったのに壊して外に出てしまうと元も子もないですよね。2マス以上にしておけば大丈夫です。3つ目はバグでたまに色をつけてあるバリアが透明になってしまうというものです。弾やキャラクターを通さないという機能は存在しているので、あまり支障はないと思いますが、バグなら仕方ないですよね。はい、いかがだったでしょうか。外枠の作り方、バリアの使い方、これを知った上でフィールドを作れば、おのずといろいろなゲームを作ることができます。皆さんご存知、神エイム練習場もバリアを利用して作っているんですよね。ぜひこのバリアをうまく使っていろんなものを作ってみてほしいなと思います。この動画がいいなと思ったら、高評価、チャンネル登録、クリエイターサポートの方よろしくお願いします。それでは皆さん、またね。